日本、イギリス、イタリアの3カ国による新たな戦闘機の開発、GCAP、グローバルコンバットエアプログラム、グローバルコンバットエアプログラムがついに本格始動しました。機関部を担うのは日本が IHI 社、イギリスは高級車で有名なロールス・ロイス社です。今回は日本 IHI とロールス・ロイス社の機関部開発について見ていきますね。日本国内での戦闘機エンジン開発がなかなかスピードアップしない理由にも迫っていきましょう。2022年12月9日、日本とイギリスとイタリアの3カ国は、新たな戦闘機開発の枠組みを GCAP と名付けて共同開発で行うと正式に発表しました。すでに、前年2021年末には、日本の IHI 社とイギリスのロールス・ロイス社が、新たな戦闘機機関部の実証事業を行うこと、2022年2月には、新たな戦闘機用のレーダーセンサー類の実証実験機の研究を共同で行うことが決定していたのです。そのため、今回の GCAP の始動は、これまでの流れを各国政府が公式に認めて、満を持してプレス発表を迎えたという証明でもあったようです。イギリスと日本の間で、新たな戦闘機をめぐる各々の協力関係は、ここ2年ほどで急速に強化された感があります。このことは、それまでのアメリカのロッキード・マーチン社からの技術支援が必須という考え方に区切りをつけるものになりました。1945年、昭和20年、8月の太平洋戦争の敗戦によって、日本はアメリカをはじめとする連合国の管理下に置かれました。多くの占領地政策の中で、軍備につながる産業分野が抑制されたため、航空機開発が、その分野に組み込まれたことによって、開発技術も大きく後退することになったのです。そのせいで、今回の新しい戦闘機開発の目的である空自の現行の F2 戦闘機の代替機は言うまでもなく、大元の F2 戦闘機開発時に、純国産化を推す声もあったのですが、それを行える機関部の製造は、技術的には、当時の日本には困難でした。また、F2 戦闘機開発が進められた時期は、日本経済がアメリカに対して優位だった、いわゆる貿易摩擦が叫ばれていた時期でした。政治的に、そうした貿易上の不均衡を是正する必要があり、アメリカ製の戦闘機をベースにすることが求められたという経緯なのです。昭和60年代、1985年からアメリカ産牛肉、オレンジの輸入関税が引き下げられ、大量に国内に入ってきたため、国内農家が大反発した時期でもありました。日本政府は、アメリカへの輸出高1位の自動車産業を守るため、農業を犠牲にしたと言ってもいいでしょう。当時、自民党の一番の支持者は農業者だったはずなんですけどね。日本の F2 戦闘機開発に使われたのが F-16 ファイティングファルコンです。F2 戦闘機開発では、各部にかなり大掛かりな変更を加えたので、別の機体と言えるほどに変化していて、日本に必須とされる対艦攻撃能力が強化されました。しかし、完成した F2 戦闘機を状況変化に合わせて、日本側の判断で自由に仕様変更を行うことはできませんでした。というのは、中心となる機体のコントロール部分の情報が日本に開示されることはなかったからです。客のリクエストを無視したわけですよ。こういった F2 戦闘機開発の反省を踏まえた上で、代替機開発計画に際しては、日本では自国主導を前提として掲げました。そして、三菱重工業者を主幹契約企業として、その配下に
各国内企業を紐づける開発体系を進めていきました。アメリカのロッキード・マーチン社に技術支援先としての関与を希望していましたが、これまでのようにブラックボックスを抱える事態は回避しようという意思が強かったので、日本とアメリカがどの点で折り合うのかにも注目が集まっていたのです。しかし結果として日本はイギリスとイタリアとの3カ国での戦闘機開発という初めての道を選択しました。これまでのアメリカやロッキード・マーチン社等よりずっとフラットで対等な関係での開発が進められるのではないかと各方面から期待が寄せられています。そして今回の日本における GCAPA の布陣は、全体の統括と機体本体を三菱重工業社、機関部を IHI 社、レーダーセンサー類の電子機器等を三菱電機が担う体制になっています。イギリスの場合は全体の統括と機体本体を BAE システムズ社、機関部をロールス・ロイス社、レーダーセンサー類の電子機器等をレオナルド UK 社が担当することが公表されていて、テンペスト計画そのままということですね。もともと GCAP が確定する以前は F2 戦闘機代替機には IHI 社が製造する国産の機関部を搭載することが有力視されていました。これは IHI 社が防衛装備庁からの依頼で、それまでに通称シンシンと呼称されていた実証実験機用に開発した XF5 エンジンや、それを土台として開発を進めた XF9 エンジンが2018年にすでに試作機1機を納入したことが大きく影響しています。そこで製造された XF9 エンジンは地上での動作確認ではありますが、アフターバーナーの使用時には最大推力約15トン以上、空気吸入用のタービンの入り口付近の温度でも約1800度 C を記録し、世界標準クラスの数値を叩き出したのです。この XF9 エンジンの研究開発は IHI 社では2010年平成22年から開始されたもので、新しい戦闘機への搭載を前提として進められ、当初の基本コンセプトはスリムでありつつ大出力を確保するというエンジンを標榜していました。その理由は、 XF9 エンジンを搭載する戦闘機にステルス性能を極限まで高めるためにスリム化を推し進め、同時に搭載する燃料や兵装の収納スペースを拡大することが大きな目的だったからです。また XF9 エンジンが目標とする大出力は、言うまでもなく搭載する戦闘機としての高機動性を確保するための必須条件です。近年は戦闘機同士の空対空戦闘は減少傾向とはいえ、敵ミサイル等の攻撃回避にも必要な要素です。このようなスリム化、大出力という目標に対して一定の数値的達成を見せていた XF9 エンジンではあるが、実際の機体に搭載した状態でのテストが行われたわけではないので、即実用化とはいかないようです。それでも日本悲願の国産戦闘機用エンジンとして一定の成果を収めたことには間違いありません。 XF9 エンジンには新たな戦闘機への搭載に期待されていましたが、今後はイギリスのロールス・ロイス社との共同開発の中でどのように変化していくのかが注目されるポイントになっています。イギリスのロールス・ロイス社はテンペスト計画での機関部開発に難航していると伝えられていましたが、それでもユーロファイタータイフーン等で多数の量産型の戦闘機エンジンを開発してきた実績とノウハウを有している企業です。個人的にはロールス・ロイス社が持つ技術力は少なくとも IHI 社の XF9 エンジンよりも
これからの戦闘機により求められる発電能力と冷却性能の分野で先行しているように感じられるので、やはり、この会社が、開発の主導権を握ると思われます。ここまで開発を行ってきた IHI 社の XF9 エンジンですが、発電や冷却とな、どの機能では譲る部分もあるので、今までの積み重ねを活かしつつ、量産化とコストの低減に、最適な選択となることに期待したいものです。IHI 社について、少し紹介しましょう。現在の社名となったのは、2007年、平成19年からですが、それまでは、石川島播磨重工業社として、日本の重工業を支える一角となっていました。歴史は、古く、創業は江戸末期に遡ります。航空機用のジェットエンジンの分野では、国内の6割以上のシェアを誇ります。現在、航空自衛隊が運用中の F2 戦闘機に搭載されるジェネラルエレクトリック社製の F110 エンジンや、F15J イーグル戦闘機に搭載されるプラット&ホイットニー社製の F100 エンジンも、IHI 社がライセンス生産したものを搭載しています。IHI 社が開発し、実用化、量産化されているエンジンとしては、海上自衛隊が2013年、平成25年から運用を開始した B1 哨戒機に搭載された F7 エンジンがあります。これは、ターボファン形式の高バイパス比エンジンとして、民生品への応用も模索されているようです。ちなみに、海自のヘリコプター搭載型護衛艦の出雲、型や、最新鋭イージス護衛艦マヤ型等を建造した企業はジャパンマリンユナイテッド社ですが、この会社は、IHI 社の造船部門から派生した企業ですから、この会社が持っている、高い技術力がわかりますね。